お、アンティーカ。大きい看板。暇だなぁ。午前だけね。もうとっくに終わった。トール先輩は追試で補習で、小糸ちゃんは塾の冬季講習通うって。しばらくあるみたいだから、この冬休みは暇だな。まどか先輩は帰ったんじゃない？知らないけど。ひななもおやつ食べたら帰ろうかな。それで、ひなな、何を手伝うの？ああ、もう来年の話か。へえ。そうかも。うん。おー、ありがとな、おばちゃん。見ちゃった。あ、千雪さん。帰ったらお夕飯食べられなくなっちゃうぞ。ああ、そうですよね。けど寮まであとちょっとってとこでつい食べたくなっちゃうんだよな。わかるな。最近本当に冷えるんだもん。やっぱり私も買っちゃおう。え、今日のお仕事
頑張ったご褒美。すみません、豚まん一ついいですか？ああ、じゃあリンズにも買っていこうかな。今日は別々のお仕事だったの？はい、けどもう寮に帰ってると思うんだよな。それなら小金ちゃんと咲夜ちゃんにも。あ、そっか、今日いないんだっけ？アンティーカロケだって言ってました。忙しいんだね。年末年始少しでもお休みが取れるといいけど。ひななが、やりたいことやっていいの？それならやろうかな。あ、まどか先輩にも手伝ってもらえばいいんじゃない？やっぱりひななだ！お疲れ様！あ、ごめん、もしかして打ち合わせ中だった？もらってたアンケート埋めたから渡そうと思って。よろしくお願いします。お話し中だったのに邪魔しちゃってごめん。いえ、大丈夫ですよ。今日はひなな一人なんだね。久しぶりに他のみんなにも会いたかったな。あはー、ノクチルは学業優先なので。学生の本分だもんね。私も早く宿題やらなきゃだ。で、ごめん、またやっちゃった。最近マノにも日和にも事務所のみんなにも全然会ってなかったから、ついみんなと一緒のお仕事があればいいのに。ああ、そうですね。なになに、何の話？そっか、それは仕方ない、全然誰も悪くないもん。大丈夫だよ。みんなには私から説明しておくから。何か決まったら後で報告する。はーい、ファイトだよ。ストレイライトのみんなにもよろしくね。プロデューサーですか？ストレイライトの練習長引きそうなんだって。そうですか。だから私たちだけでも大丈夫だよって言っちゃったんだけど、先走っちゃったかな。いいんじゃないですか、せっかく集まったんだし。そっか、よかった。じゃあじゃあ、みんな座って座って、会議を始めます。とにかく座ればいいのか？お邪魔します。どうぞどうぞ。プロデューサーは？なんか歌番組の練習で来れなくなったって。あ、それって千雪さんの？私が司会をさせてもらう特番じゃないかな。ストレイライトがパフォーマンスしてくれるから、その練習の方に行ってるのかも。そうなの。だからひななと私から説明するね。プロデューサーからはどこまで聞いてるんですか？翼プロのチャンネル用に動画を撮ったり、ツイスタの方にも写真を載せていきたいから協力してほしいとは聞いてるけど。ああ、
うん、私もそんな感じで、ラジオの方にも撮影に来たいって。ジュリちゃんがゲストに来てくれる回で番組にも許可が取れてるみたい。そうそう、お仕事に密着する感じ。私は今度のユニットの練習を撮影したいってことと、時間があれば撮影も手伝ってくれって聞いてるけど。まどか先輩もやってくれるでしょ。うん。あ、プロデューサーさん見つけたっす。ダンスの先生が探してるっすよ。もう一回頭から通すからプロデューサーさんにも見てもらいたいってダンスの先生言ってたっす。なんか全然終わらないっす。ほら早く行くっすよプロデューサーさん。それでね、他にもできそうなことないかなって私たちでも考えたくて、翼プロのチャンネルだったり公式ツイスターを使っていいらしいです。おー、なんとなくだけど分かったよ。お役に立てるかは分からないけど、でもなんだか楽しそう。盛り上げちゃうぞ。けどそれなら他のメンバーも呼べればよかったよな。って言っても今日はホークラは集まれないんだけど。イルミネもそう。うちも残り2人は都合がつかなかったから。まあ年末ですしね。そうじゃなくても全員集まってっていうのは難しい気がする。全ユニットの全メンバーってなれば相当な人数だし。みんな忙しいみたいだしね。ちょっと考えてみましょう。他のみんなにも参加してもらえそうなものは後から相談してみてもいいし。よし、じゃあ始めるか。どうしたの、ひなな。どういうこと話したか後から分かるように動画撮っておこうと思って。おお、いいなそれ。楽だし後からも見返せるし。プロデューサーさんにも共有したらどんな会議だったか分かっていいかもしれないね。はーい、録画開始しました。回ってまーす。こほん。ではでは、第1回翼を広げよう会議を始めたいと思います。ではでは、第1回翼を広げよう会議を始めたいと思います。おお、これ
そういう名前の会議だったの。ううん、今考えた。翼のみんなのことをもっと知ってもらおう。そのために何しようって会議だから。なんか翼をバッと広げてパタパタって羽ばたく感じ。みんなも案あったら教えて。とっても可愛い。もういいんじゃねえか。ほんと？やった。じゃあ動画とかツイスタではその名前でハッシュタグつけましょうか。翼を広げよう。いいんじゃないの。動画とかツイスタを見た人も使ってくれたら嬉しいね。うんうん、私も早く使いたいな。やばいな、私もうまく使えるようにしねえと。喜んでもらえるのはそうかもしれないけど、新しくひななたちのことを知ってくれるきっかけになるのかなーってちょっと思っただけです。やっぱりそうだよね。友達におすすめしてくれてみたいなこともあるかも。ああ、そういえばハッシュタグ使って一緒に広めようとしてくれてる人もいましたしね。翼を広げよう。ひなな、こっちなので。うん、お疲れ様。あ、そうだ、今日からのリレー投稿お願いします。任せて、大事なトップバッターだもん。張り切っちゃう。あはあ、じゃあまた。何ですか？こうやってひななといっぱいお話できて嬉しいなって。そうですか。そうだよ。じゃあまたね、投稿楽しみにしてて。はい。
イルミネーションスターズの八宮めぐるだよ。この間の会議動画、みんなはもう見てくれた？もしまだだよって人は要チェック。動画でも話してた通り、今日からリレー形式で投稿していくよ。なんだか交換日記みたい。これ打ちながらワクワクしてるよ。最近すごく寒い日が続いてるよね。だから誰かにぎゅーって抱きつきたくなっちゃう。この間はもこもこのマナと日和がいたので、思いっきりぎゅうぎゅうしました。みんなも風邪ひかないようにあったかくして過ごしてね。今日はここまで。明日の担当はノクチルの樋口まどかちゃんだよ。お楽しみに。翼を広げよう。三脚以外に何かいるかな。大丈夫じゃない。みんなで撮り合った映像ってことで載せるみたいだし、頑張りすぎない方がむしろ臨場感が出るかも。それもそっか。じゃあ今日はカメラマンするね。まどかとひななはレッスンお願いします。もちろんトールとコイトもしっかり撮るよ。編集でめぐるかむって文字入れてもらっちゃおう。なんかレッスン風景とかひななたちでよかったんですかね。全然いいよ。なんでなんで。ひななたちは別にいいんですけど、他にもグループがあるのになんでひななたちなんだろうって。なるほど。私はひななたちが頑張ってるからだと思うな。ああ、そうですかね。うん、きっとそう。他ユニットの練習風景ってあんまり見たことないから楽しみだな。なら、よかったですね。まあ、いろいろ都合が良かったんじゃない。実際、テレビやライブのために準備してるパフォーマンスだとネタバレになるから。ああ、そっか。先に乗せられなくなるのか。じゃあやっぱりひななたちちょうどいいね。別に何のためでもないレッスンだし。それならイルミネでも。あれ、プロデューサー、どうしたの？なんか急いでる？何ですか？なんでですか？私は全然。でも。わかりました。朝倉と小糸には中止になったと連絡しておきます。あはー、別に大丈夫だよ。ひななたち何のためでもない練習だし。あ、でも撮影はどうする？練習風景翼プロのチャンネルに載せたいんでしょ？ストレイライトの練習風景って撮ってもいいの？さあ、でも歌番組に向けた練習なんでしょ。ああ、そっか。じゃあまた別の日にするしかないか。それでも大丈夫ですか？うん、私はいいけど、プロデューサー、それでもいいかな？私は別に。それより
悠長に喋っている暇はあるんですか？あはあ、忙しくて大変そう。残念だったな。仕方ないことだって分かってるんだけど、トオルと小糸にも会えるってちょっと浮かれてたから。うん、まあひななたちの練習は別に何のためでもないですから、大きい舞台に立つ方が優先されるのは当然ですよね。それはそうなっちゃうのかな。へえ、そうじゃないですか。でもこの間プロデューサーも言ってたでしょ、いつチャンスが来てもいいようにしっかり準備しててほしいって。へえ。うん、だからね、何のためでもない練習ってないんじゃないかなって思っちゃって。ノクチルの樋口です。本日の担当になりました。先日翼プロのチャンネルにアップロードした動画はご覧いただけましたか？ぜひ URL からチェックしてみてください。先日小糸から送られてきた写真を載せます。寒い日が続いているのでぬいぐるみにマフラーを貸してあげたそうです。次の日、小糸はマフラーを忘れていました。皆さんもお気をつけて。では、明日の投稿もお楽しみに。明日の担当は、放課後クライマックスガールズ、西条樹里さんです。ありがとうございました。翼を広げよう。回しますよ。うん、オッケー。今日はラジオのスタジオにお邪魔してます。カメラはひななが担当するよ。ひななカムだね。私も見学だよ。ちゆきさんがレギュラーのラジオ番組の様子をお届け。しかも今回はジュリがゲスト。二人はもうブースに入ってるよ。うわ、気づいてくれた。本当にラジオの観覧とかに来てるみたいですね。うんうん、普段は見られないお仕事中の二人、レアレアショットです。お願いします。見てるだけなのになんだか緊張してきた。あー、そうですね。リスナーの皆さん、おやすみなさい。ベッドルームに立てこもるための魔法の電波、パジャマジャムジャミング。年の瀬、今年最後の放送となりました。
もうお休みに入ってる人も多いのかな。もしかしたら帰省する車や電車の中で聞いてくれる方もいらっしゃるんじゃないかなって思いながら収録スタジオまでやってきました。さて、それじゃあ今年最後のゲストをお迎えしましょうね。でも今日は一緒にここ来たんです。だからゲストなんていうのなんだか不思議だな。お知らせの後、放課後クライマックスガールズ西條樹里さんの登場です。すごいね、千雪さん。聞き取りやすいし、なんだかすっごく優しい感じ。そうですね、ジュリーはちょっと緊張してるのかな。ジュリーファイトー。ふう、それではお待ちかね、本日のゲスト、放課後クライマックスガールズ西條樹里さんです。よろしくお願いします。そんなに緊張しなくてもいいのに。普段通りでお願いします。いや、だってなんかこういう場所で千雪さんと話す機会って今までほとんどなかったから。そうだよね、いつも結構話してるんだけどな。ですよね、この間も一緒に買い食いしたりして。ああ、そういうのは秘密なの。あ、そっか、すいません。でも、美味しかったね、豚まん。ごめん、お腹鳴っちゃった。ああ、大丈夫ですよ、編集で切れますし。そっか、よかった。でも豚まんいいですよね。ひななもお腹空いたな。あ、さて、そろそろお別れのお時間が近づいてきました。とっても早かったな。今回のラジオもそうだし、今年1年も。確かにあっという間ですよね。最後にジュリちゃんからお知らせをお願いできますか。はい、私の所属する放課後クライマックスガールズの楽曲が各種絶賛リリース中です。ぜひ CD を手に取ってもらえたら嬉しいです。詳細は番組公式サイト SNS のリンクからご確認ください。それから今翼プロダクションではハッシュタグ翼を広げようと題して動画や SNS への投稿を行っています。どうやったらもっとみんなに私たちを知ってもらえるかの会議の動画だったり、ツイスタでリレー投稿を載せたりしていて、実は今日もこのラジオにカメラが入ってます。あっ、ブースの外でめぐるちゃんとひななちゃんが手を振ってくれてます。二人も今度番組に遊びに来てほしいな。アルストロメリア、放課後クライマックスガールズ、そしてもちろん翼プロの素敵なユニット、これからも応援してくださいね。さあ、いい感じに今年を締められたかな。ゲストは放課後クライマックスガールズ西條樹里さん、そして桑山千雪にお付き合いいただきました。それではまた来年、ベッドルームから世界をジャミングしちゃいましょう。放課後クライマックスガールズ西條樹里だ。
昨日からリレー投稿ってことで、まどかからのパス、受け取った。最近、めぐるとひななを中心に、翼プロの動画を撮ったりしてるから、みんなもチェックしてくれよな。最近、寒くて布団から出るのが辛いよな。けど、こんな時期だからこそ、体を動かさないとな。みんなはできてるか？誰かと一緒にランニングするのがおすすめだな。いつも私の場合は、ホークラメンバーとだけど。この間もメンバー全員と、カホの飼い犬の豆丸と、夏葉の飼い犬のカトレアと一緒にランニングしたんだ。年末年始、ゆっくり過ごすのもいいけど、体、鈍らないようにしたいよな。ってことで、次は千雪さんにパス！って言っても、今、寮で一緒にこれ打ってるんだけどさ。じゃあ、明日も楽しみにしててくれよな。翼を広げよう。ここが今回の会場の廊下です。もうすぐ本番ということもあって、すっごくバタバタしています。やっぱりここは邪魔になっちゃうね。控え室の方行こっか。はーい。あ、朝日。お疲れ様です。お疲れ様っす。なんで二人はここにいるっすか？翼プロのチャンネルでお仕事の様子を撮りに来てます。ビハインドカメラですね。ん？撮ってる？みんなのお仕事の舞台裏を撮ってるんだ。だからちょっとコメントもらえると嬉しい。もう少しで番組始まるね。ステージへの意気込み聞いてもいい？楽しみっすよ。ワクワクしてるっす。ワクワク。緊張はしない？あんまりしないっすね。頼もしいな。ありがとう。ステージ楽しみにしてるね。はいっす、行ってくるっす。じゃあ私たちも行こっか。生放送の見学だからカメラは止めておかないとだね。はーい。続いてはストレイライトの皆さんです。2曲続けてどうぞ。あ、出てきた。すごい、すごいね、ひなな。いいな。イルミネーションスターズも出たことあるんじゃないですか？こういう音楽番組。あるよ。じゃあ。でもね、今日のこのステージは今ここにしかないから。私もマナとヒヨリと立ちたかったな。お、チャンス、今度は私たちに来るといいな。もっと頑張らなきゃだ。自分たちが出られなくて悔しいですか？悔しいけど嬉しい。イルミネも次は絶対出たい。でもストレイライトが出てるのは嬉しい。ひななは？ひななは、おーい。ちゆきさん、お疲れ様。もう終わったの？うん、だけどこの後少し打ち上げがあるみたい。あはー、お疲れ様です。
ちゆきさんの司会すごかったよ。ラジオの時も思ったけど、ちゆきさんの話し声ってすっごく聞きやすいよね。本当？はい、司会のプロの人みたいでしたよ。ありがとう。とっても楽しかったけど。けど？やっぱりいいなって私たちもってちょっとだけ思っちゃう。二人とも気をつけて帰ってね。今日のリレー投稿も頑張ります。そっか、今日ちゆきさんの番だ。楽しみにしてるね。 お疲れ様です。アルストロメリアの桑山千幸です。リレー投稿よろしくお願いしますね。この企画が決まってから何を書くかすごく考えてしまいました。話したいな、伝えたいなって、そう思えることが毎日起こるからなんてちょっと自慢です。これ私の部屋の隅で見つけた日々。初めてこのお部屋に来た頃はどうにかして塞げないかなって思ったんですが、すぐに忙しくなっちゃっていつの間にかそのままになって、もしこの日々を向こう側から覗いたら、あの頃の私が、あの頃の日々が見えるかもしれません。教えてあげたいな。どんな顔をしているかわからないけど、こっち側にいる未来の私はとっても幸せだぞって。翼プロではこの冬休みの間、翼を広げようと題して、公式チャンネルへの動画投稿やツイスタの更新を行っています。ぜひ、URL をチェックしてくださいね。明日の担当はノクチル、ひななちゃんです。通知、つけておいてくださいね。翼を広げよう。じゃあ行くよ。出さなきゃ負けだからね。最初はグー、じゃんけん。はあ、なんでひななチョキ出したんだろう。なんでだかね。こんな寒いのにコンビニとか行きたくなさすぎる。コンビニじゃんけんしようって言い出したの、ひなな。そうだけど、それは誰かに言ってほしいってことでしょ。まあ、わかる。寒寒寒。ひなな絶対ミルクティー買う。あと肉まんかピザまん。私も温かいの。朝倉と小糸のは。おお、サイダーとかにしとく。すごい夏っぽいやつ。採用。あとお菓子、お菓子。お何？
アンティーカ。え？アンティーカシール付きだって、このチョコ。こんなのあるんだ。全10種類。一人2種類ってこと？何が違うんだろう。ひなな、これにする。まどか先輩はどのアンティーカにする？え、買うの？これ。うん、誰が出るか運試し。運試し？誰が欲しいの？別に誰も欲しくはないけど、でもチョコも食べたいでしょ。トール先輩と小糸ちゃんにも買っていってあげるか。月岡小金だって。開けてるし。だってチョコ食べたかったから。別にいいけど。すごいね、なんかキラキラのシールだし。こういうのっていくらくらいかかるんだろう。なりたいの？そういう風に。なりたい？でもね、今日のこのステージは今ここにしかないから。私もマナとヒヨリと立ちたかったな。やっぱりいいなって。私たちもってちょっとだけ思っちゃう。はあ、別にひなな、誰かみたいになりたいって思わないけど、なんかみんな他の人が出てるのを羨ましく思ったりするんだなーって、ちょっと意外だったんだよね。アイドルの人ってみんなこういうシールとかにもなりたいのかな。けどひななが、こういうシールになったりとか、おっきい看板とかになったら、それ絶対すっごいかわいいよね。かもね。早く帰ろう。豚まん冷める。え、じゃあひなな今食べる。ひなな、みんな待ってた？リレー投稿、ようやくひななの番。みんなは最近何してる？ひななは冬休みに入ってるけど、割といつも通りの生活かな。さっきコンビニでアンティーカさんのチョコを買ったら、全部同じシールが出ました。全10種類って書いてあったのに、すごいよね。4枚あるから、トール先輩とマドカ先輩とコイトちゃんとスマホカバーに挟もうかな。そういえばもうお知らせが出てるかもしれないけど、今度リプライパーティーをすることになったよ。みんな嬉しい？なら、よかったね。参加方法とか詳しいことは、お知らせをチェックしてね。ひななの答えられることしか答えられないけど、いっぱいコメントしてね。
じゃあこれで終わり。バイバーイ。翼を広げよう。何が？前も言ったけど、私は大丈夫だよ、プロデューサー。はい、別に謝らなくて大丈夫ですけど。総合的に考えた結果なんですよね。それならやむを得ないことだったのでは。そうそう、ちょっと残念だったけど、そういうこともあるよねって、みんなでそんな話をしたの。うん、でもひなな、今度同じことがあっても譲ってあげないかも。何のためでもない練習だし、まあいっかって思ってたけど、なんか普段の練習も何のためでもなくないみたいだから。いつか来た時に備えて練習しておかないとだもんね、プロデューサー。まあ次はないと。何度も謝るからにはそういうことでいいんですよね。レッスン室を増設するのか何なのか、解決の仕方は知りませんが。それいい。今度社長にもお願いしてみれば。おーい、そろそろ時間だぞ。あ、うん。あー、朝日だ。はい、スー。ああ、ちょうどそこで会ったからさ、誘ったんだけど。パーティーするんすよね。リプライパーティーな。ファンのみんなに直接返事するんだってさ。思ってるのとはちょっと違うかもしれないけど。朝日もいるとみんな喜んでくれるよ。それに楽しいのは間違いないから。パーティーは楽しいっすよ。そうだな、パーティーは楽しいもんだよな。だよね。まどかとひななも早く。今行くから。ねえプロデューサー、今回ひななたちがやったことって多分あんまり大きいチャンスにはつながってない気がするけど、それでもやってよかった？あ、そっか、じゃあよかったね。よーし、じゃあいっぱいリプライするか。みんな準備できた？おお、なんか緊張するな。私はいつでもオッケーだよ。あー、ちょっと待ってください。あー、モニター見えない。ひなな、モニターの角度調整して。大丈夫そう？プロデューサーもいい？あ、待って、ハッシュタグつけるの忘れてた。翼を広げよう。